この番組は、明けホストさん、KM さんと TKs の皆さんの提供でお送りします。全く寝つけない。TKs からのコメントを読んでいると、台所で物音がした。誰かがプロテインを落としたようだ。ボンボンだった。お腹がすくとキッチンに来て物を落とし始める。こいつが犯人だ。ライトの眩しさで目が開けられない。ここで相手の要求に応えたら図に乗って同じことを繰り返す。だがおいらはめんどくさいから餌をあげるダメな飼い主。完全に犯人との交渉に負けてしまった。ついでに相方のジボンにも餌を与える。深夜の夜食に犯人は満足したようだ。いつもの光景だが、ボンボン親分は自分だけの餌じゃ満足できないので、毎回子分の残飯を探しに行く。見つけたようだ。子分のジボンは黙ってその場を立ち去る。子分の飯をも食らう。これがたまらなくうまいらしい。ダメな親分だ。案の定食べ過ぎてしまった親分ボンボン。身動き一つ取れなくなってしまった。朝になってしまったが、ここでおいらも少し仮眠を取ろう。おやすみなさい。なんとか少しだけ仮眠を取ることに成功した。いつもこのぬいぐるみと一緒に寝ている。名前はリンゴちゃん。40歳無職が何を言ってるんだとバカにされるかもしれないが、意外とぬいぐるみと寝ているおっさんは多いと聞く。また地獄のような生産性の低い一日が始まる。絶望する。どこで道を外したのか自分の人生を振り返ってみると、やはり高校生の時に勉強しなかったのが一番大きな原因だと思う。もしおいらのチャンネルを見てくれている10代がいるとしたら、高校生の時は勉強した方がいい。そうしないと無職の TK になっちゃうからね。前回に引き続き今夜も寿司を握ろうと思うので、チャンネルはそのままで。今宵寿司を極める。ここ最近の近況についてインタビューを受けた。その時の VTR を皆さんにも見てもらおうと思う。妻に出会うまでは両親の仕送りで生活していました。現在は妻が OPT で働いているので、妻のサポートと時々両親からの仕送りで生活しています。40歳無職引きこもりで、妻にお前は一体何がやりたいのかって説教されて、40歳から YouTuber 目指して頑張っています。妻が6ヶ月だけ待ってあげると言ってくれたので、6ヶ月全力で YouTuber 目指して頑張って、ダメだったら帰国して日本で生活保護でも受ける覚悟です。おいらが頑張って
YouTuber にならないと家族がバラバラになってしまう。せっかくボンボン親分との間の絆も壊れてしまう。ずっと一緒にいようと誓ったボンボン親分との絆は誰にも壊されない。今日もネスプレッソでコーヒーを入れていく。妻が後ろでラップサンドイッチを作り始めた。ギネス更新中の毎朝ラップサンドイッチ生活。朝食に納豆と味噌汁が恋しくないと言えば嘘になる。ラップサンドイッチとフルーツヨーグルトの完成。いただきます。毎朝ラップサンドイッチを食べている。朝から時間がない方におすすめだ。こちらのフルーツヨーグルトもうまかった。今日は質のいいミアリファナが届いたので、中毒者の猫たちに与えていく。早速ジボンが異変に気づいた。どうでしょう。中毒者特有の瞳孔の広がりが確認された。しかしあまり気に入っていないようだ。このミャオリファナあまり良くないのか。親分のボンボンに最終確認をお願いした。あまり良くなさそうだ。別のミャオリファナも届いたので、もう一度ジボンに確認してもらう。このミャオリファナは前回のミャオリファナと違い、だいぶ食いつきがいいようだ。これなら親分に出しても恥ずかしくない品質のようだ。状態が良すぎたのか、禁断症状が現れ始めた。ミャオリファナの最終確認を親分のボンボンにやってもらう。気になった組の若い衆が集まってきた。かなりいい代物のようだ。親分ボンボン吸いすぎたのが完全に決まってしまった。おいらはミャオリファナで稼いだ金で買った掃除機で部屋をきれいにしていく。特殊ライトのおかげでミャオリファナ使用者の少しの痕跡も見落とさない。40歳無職のザレ事に付き合っていただき感謝。これから妻とジムに行って寿司ネタを買ってくる。外に出るのはいつぶりだろう。不安だ。久しぶりにイーストビレッジに来た。ジムに行く前に味噌屋で腹ごしらえだ。いただきます。マンハッタンでは安くてうまいラーメンが減ったので、味噌屋は貴重な存在である。ごちそうさまでした。夫婦でランチラーメン2杯とコーラ2杯で7400円。無職は体が資本。壊れる前に少し動かしておくか。手を後ろ。スクイーズ。オイラのパーソナルトレーナーである妻の指導が入る。妻のトレーニングのおかげで最近はうつが軽くなった。ウェグマンズに向かう途中に無印良品を見つけた。少し道草を取ろう。いつ来ても落ち着く空間づくり無印良品。ウェグマンズに着いた。お目当ては寿司作だ。江戸前寿司に鮭は邪道と聞いたことがある。美味しいからしょうがない。まず一発目はキングサーモン。地下の魚屋にやってきた。
これは大トロの柵だろうか。美味しそうだ。ホタテとカンパチも買っておこう。無事に寿司柵を手に入れたので、これから家に帰る。今日のネタを見てみるか。キングサーモン2550円、マグロの赤身2400円、カンパチ3900円。ドゥグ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 。たらー、大トロ。4700円。これは北海道のホタテ。2380円。合計16700円。形から入るタイプなので、シャリを作るための桶を購入。うわ、やべえそう。こちらも Amazon で刺身包丁を購入。ちょっと偽物っぽいな。中国っぽいな、偽物っぽいな。まあでもこのくらいでいいだろう、家で使うのに。黒いのがもうマジで偽物っぽい。あれは本物は日本行った時買っちゃう。妻が Amazon で間違った刺身包丁を買ったことをやたらと非難する無職の TK。 この買ったばかりの刺身包丁で寿司ネタを切っていく。まずはキングサーモン。だからさらにこっちもいるからこのくらいやろな。ここだね。でここに来るにつれてここら辺このくらいの角度になっていく。どんどん柵の切り方に厳しい無職の TK。 どんどんちっちゃくなっていくだろう。どんどん覚悟をつけんだよ。こう、それで持ち方こうな。持ち方こう。何持ち方って。包丁の持ち方。あなたは横で何もせず口うるさい旦那に耐えられるだろうか。こちらはホタテ。寿司はシャリが命。さて握っていくとするか。もちろん寿司を握っているのは妻である。次はカンパチを握ってみるか。へい、お待ち。そして大トロ。リズムよく寿司を握っていく。北海道産のホタテを握っていく。寿司を握っていると嫌なことを忘れさせてくれる。寿司が世界中の人から愛される理由だろう。一貫一貫心を込めて握っていく。特上寿司完成。アルコールを飲まないオイラだが、今日だけ飲んでみた。うまい。あれ？ジャルジャルみたいになっている。夫婦で黒い T シャツを着るのはやめよう。いただきます。シャリも人肌になっている。うまい。とてもうまい寿司だった。妻がベーキングを始めた。明日友人の誕生日なのでケーキやパンを作るみたいだ。塩パン。続いてバターのよく見るクッキー。抹茶の
ムース。抹茶のムースを一つだけ試食してみようか。抹茶の蜜がこぼれてきた。綺麗だ。なんだか食べてしまうのがもったいない。もう一つスノードームのようなスイーツが完成した。本当ならパリッと優しく割れるはずのドームが割れなかった。食べてみようか。これはこれで食べ応えがあってよかった。今夜は家族4人で呪術廻戦を見ていく。お別れの時間が迫ってきた。妻は疲れて先に眠ってしまったようだ。車って寝ているから布団になかなか入れない。糸口が見つかったようだ。寝る準備が整った。今日も見てくれてありがとう。次回の無職の TK はもうすぐ結婚記念日。この番組は、明けホストさん、KM さんと TK ズの皆さんの提供でお送りしました。それではまた来週金曜日夜7時に見てくれるかな。